どうも、食の贅沢のはるかです。今回はですね、生クリーム、そして粉チーズすらも使わずに、すごく手軽にしっかり濃厚なカルボナーラを作ります。で、このカルボナーラってテクニック的にも難しいイメージで、で、さらに材料、さっきも言った生クリーム、粉チーズ、一人暮らしの方などはあんまり普段使いしないんじゃないかなっていう材料、こういうものを結構使うので、やっぱりカルボナーライコール敷居が高い、このイメージ結構あるのかなって思うんですね。で、そんな中で、今回手軽に、とにかく手軽に、美味しいカルボナーラをこう味わっていただきたいということで、すごい試行錯誤しました。で、その結果、今回2つの大きなポイント、なんか通販の売り方みたいな流れですね。この動画を見た方もすぐに実践できて、で、手軽に濃厚なカルボナーラが作れるということで、今回はそのポイントを押さえながらカルボナーラを作りたいと思います。はい、ではお手軽カルボナーラを作ります。で、まず材料はスパゲッティ、ベーコン、玉ねぎで、卵1個とスライスチーズ、これはとろけないやつを使ってください。あとは牛乳、これも使います。で、あとは調味料もろもろ、これで材料は以上になります。なんかこうやって材料を並べてみると、なんか家庭的な感じしますね。なんか親しみやすい食材が並んでる感じいや、それは置いておいて、では今からカルボナーラを作ります。よし、ではまずはじめに玉ねぎから切っていきます。これは薄くスライスで。で、カルボナーラは玉ねぎ入れないレシピがほとんどなんですけれども、今回は材料が少なくてちょっとお味になってしまうので、その玉ねぎの甘みも味付けの一つというか、この表現で合ってるかな。あと単純にお野菜取ろうよということで玉ねぎも加えます。よいしょ、いいよ。で、あとはベーコンを切っていきます。それで今日はもう包丁を使いませんと形します。ではもう早速火にかけて調理していきたいと思います。ではフライパンの準備をします。で、油を入れて、では火にかけます。それではまずはベーコンから炒めます。で、このベーコンをカリカリにしていきます。そうしたら次に玉ねぎ加えます。で、玉ねぎの色が変わってきたら一度火を止めます。一度火を止めて、で、ここから大きな一つ目のポイントです。ここに牛乳、お水、そしてさらに細めのパスタ、それをここで割って、で、えい、これをこのタイミングで加えます。で、弱火にかけて、で、ある程度混ぜて蓋をして待つ。パスタを多めのお湯で茹でずに、あえてこの場でワンポットで作ります。そうするとパスタ自体ぬめりが出てくるんですけれども、今回はそのぬめりをカルボナーラのトロトロ感として利用する。なので特別な工夫などをせずに、しかも別でお湯ドーンってやって煮ることもせずに、手軽に一石二鳥でここでパスタを煮つつ、とろみも
作ることができます。で、沸騰してきたらちょっとかき混ぜながら、表記時間1分前ぐらいかな、少し中に芯が残ってるぐらいまで茹でていきましょう。いいよ。で、途中ちょっと確認しますね。えい、結構水分量も減ってきました。茹でてる途中で少し硬くなるところもあるので、ここをほぐしながら煮詰めていきます。えい、じゃああとこの間に卵の準備をしましょうか。で、卵は今回全卵、黄身だけ使いますではなくて、丸々1個使っていくんですけれども、 L サイズだとどうしてもちょっと多いので、いろいろ卵であれば一番ちっちゃいやつ、これかな、少し小さめの卵を使います。では卵を割って、よいしょ、それでよく混ぜときます。では確認します。どう、いい感じに柔らかくなりましたね。ではちょっと味見、 OK。 そうしたらここにコンソメ、あとはチーズ、すごいいったれ。で、このチーズを溶かすように混ぜていきます。で、とろけるチーズだとこの時点ですごい伸びてしまうので、とろけないチーズで混ぜていきましょう。こうするとよく馴染むので。で、ここで最大のポイント2つ目です。一度火を止めます。それで先ほどの卵ですね、これを加えて、それでよく混ぜて、よいしょ、で、そこから弱火にかけます。で、弱火にかけて、よいしょ、卵は急に火が入るとかなりダマができやすいので、一回火を止めて混ぜて、で、そこから弱火にかけて、で、クリーム状になったらもう火を止めちゃいます。こうすることで程よく濃厚なカルボナーラができます。うん、結構いい感じになりましたね。で、仕上げに塩、胡椒、あと今回シンプルでちょっと大味なので醤油を少し隠し味に加えて、で、混ぜて完成になります。で、お好みで追加で胡椒を少し振ります。はい、カルボナーラ完成しました。見た目も美味しそうです。では味見をしてみましょう。ではいただきます。いい香りですね。なんかいつも食べる前に匂い嗅いでる気がします。ではいただきます。うめえカルボナーラ独特の濃厚さ、特に食感の部分がお店に特に近くて、で、味はどちらかというと家庭的、なんて言うんだろう、そのすごくいい感じの家庭料理というかなんて言えばいいんだ、本格的なものに比べるとものすごい簡単に食感、味、これができたっていう印象です。というわけで今回はカルボナーラをご紹介したんですけれども、生クリームも粉チーズも使わない、で、パスタも大きい鍋ドーンってやって茹でる必要もなく、で、卵も1個使い切ると、かなり作りやすいレシピになっていますので、ぜひ試してみてはいかがでしょうか。自信作ですね。ということで
この動画をいいなと思ってくださった方はぜひチャンネル登録、グッドボタン、あとはこの動画を見た感想だったり、あと作りましたぜって言ったご報告などぜひコメント欄だったりツイッターの方でいただけたら幸いです。では最後まで動画をご覧いただきとても感謝しています。ということで、ではまた。